選手カードをスキャンしてね。面白くなりそうね。選手カードを使うなら1枚目選手カードをスキャンして、スキャンした選手カードを届けてみせる。フィールドに置く。勝利をつかんでみせる。選手カードをスキャンして、フィールドに置く。スキャンした選手カードをスキャンして、フィールドに置く。スキャンした選手カードをスキャンして、フィールドに置くんだ。スキャンしたこのチームでいいかな。起動。絶対に勝ちたいわ。ああ、負けられんな。フィオラ、よろしくね。ああ、全力を尽くすよ。君のアビリティ発動。君のアビリティ発動。さあ、どっちのチームがチャンスをつかむのか。運命のコイントスだ。今キックオフの笛が鳴り響いた。相手チームのチャンスボール。防御に参加するカードを防御参加ゾーンに移動させよう。黄色いカードは黄色いゴールエリアに、緑のカードは緑の防御エリアに配置すると有利だ。ゴールエリアにカードがないときは作戦決定。おっと、左サイドがフリーになっているぞ。相手のアビリティ発動。相手のアビリティ発動。君のアビリティ発動。君のアビリティ発動。キャプテンボーナス。これは接戦。目が離せない展開になりそうです。フリーだ。ぐんぐんゴールへ近づいてくる。ここで逆サイドにパスを回す。よし、いいぞ。パスが繋がる。行かせない。ディフェンダーきっちりマークしているぞ。どちらが勝つのか。パスをしよう。ここでブリリアントムーブだ。こんなものね。奪いきれない。抜かせはしない。ディフェンダーきっちりマークしているぞ。さあ激突だ。パスを落としよう。見事にボールを弾いたぞ。この程度か。絶対に守ってみせる。これは体で止めるつもりか。絶対に守ってみせる。ヘブンパワーチャージ。この調子で行こう。体を張って守り切ったぞ。ここでカウンター。君のチームの逆襲だ。イレブンパワーが。君のチームのカウンター。速攻で攻め上がる。いい判断だ。シュート体勢に入る。バーヘッドペンギン。力と力のぶつかり合いだ。
たちの勝利だな。君のチームのリードで折り返しだ。君たちのチャンスボール、攻撃に参加するカードを攻撃参加ゾーンに移動させよう。赤いカードは赤いゴールエリアに、青いカードは青い攻撃エリアに配置すると有利だ。ゴールエリアにカードがないときはゴールに近いカードがシュートを打つぞ。攻撃に参加しない選手はエナジーゾーンにカードを移動させよう。エナジーゾーンに配置したカードの枚数分だけ必殺技エナジーが増えるぞ。作戦決定。おっと、動きが読まれていたか。君のアビリティ発動。君のアビリティ発動。キャプテンボーナス。これは有利な展開。このチャンスをものにしたいところ。後半にチャンス到来。君のチームが主導権を握ったぞ。やってやるぞ。ディフェンダーが行く手を阻む。フェンスチャンスだ。ドリブルで突破しよう。素早い連携でディフェンスをかわした。よし、任せたぞ。絶妙なパスで相手を翻弄していく。さあ始めよう。をかわしてパスにつなげられるか。真っ向勝負だ。で突破しよう。ブロックされてボールが弾かれたぞ。攻撃続行だ。いきます。ディフェンダーが行く手を阻む。ドリブルで突破しよう。これでタクロスカットだ。はー任せました。ここで味方選手に鋭いパスだ。この程度の楽勝よ。今回の結果だ。